全てクリアさせ、最小限の知識と最低限の知識だけであなたを今度こそ最短最速で成功へ導いていく完璧なプロジェクト。まさにあなたが望んでいたプロジェクト、この全貌を今から公開していこうと思います。何度も言いますが、今回のゴールドラッシュプロジェクトと巷によくあるなんとか塾やなんとかスクールとは同じと考えないでください。全く成果の出ないプロジェクトではありませんし、ノートをまとめた教材を渡して数ヶ月間だけでサポートし、あとはさよならというようないい加減な親切なプロジェクトではありません。どんなに些細なことでも質問してください。1日10回でも20回でも構いません。ゴールドラッシュプロジェクトに参加し、ゴールドスカウターを使う以上、最短最速で利益を上げてもらうために、私はマンツーマンでサポートをしていきます。そして、お仕事で忙しいサラリーマンの方